昨日10時に出て到着したのが見て、新しいやつ iPhone14 Pro 早速朝5時に着いて、ちょっと今まで爆睡してました。今日アロハガーデン、すげえ、これ全部そう、昼飯食います。さあこれ食っていっか。マラサダっていう食い物やけど、これね、シナモンドーナツやん。あるよ。あら、ここからポケットから出して、さあ久しぶりの千葉を満喫して、それかぶってけ。それいいかもしれんよ。なんでかぶれるんですかね。貸して。かぶれるわ。なんで見えるのやると思う。よく似合って、俺がやるとよく似合わない。アホや。行くぜ。それではちょっと千葉の海を満喫してきます。やっとる。うわ。誰にやっとるでしょ。それ首にかけて。かけらも。これ欲しいの。なんでやね。違う。なんかさ、めっちゃ波良いんだけど。いいよ。多分ね、セットでどうやろう。頭はないにしても肩ぐらいはあるよ。これ。やってきました。千葉。ここは南房総でございます。2年ぶりぐらいだね。波はね、ざっとこんな感じでございます。セット、これレギュラー。俺ここ狙おうかなと思ってるレギュラー。ちょっとさ、はい、サクッと10本持ってくるわ。お願いします。いってらっしゃい。ちょっとたらいけど、あそこの空気が今この空気がね、たらい。じゃあ行ってくる。はい、いってら。よいしょ。いやー、何年ぶりかな。さっき2年ぶりって言ったけど、もっと前のような気するんだけど、2年ぶりかな。
よかったよな。でもそこまで来たで。バックサイドの方が良かったよ。で技としては全体のまとめとしてはバックサイドの方が良かったけど、大きい波でいい波乗っとるのはグーフィーナイン。だよな。グーフィーの方が見える。流れるよ。And it turns to gold. My love, I keep it close. I'll have you on your knees. Oh. Eeny, meeny, miny, more. Catch a lover by his door. Pick them up, then let them go. Going through the motions like it's my job. Eeny, meeny, miny, more. Who's the baddest of them all? Can't hold on to what's not yours. That's for sure. Don't want your love songs of me, love me not. I'll just keep dancing here, and I don't spin in my head, no one in my bed. I'm good with me, myself, and I am golden. Act like you know it. Walking on roses, wherever I go, you know that. マジで？ただどこにおるかわからなくなるやつ一本乗ってゲットする間にでアウトで見つけて、ほんで今日はこれロブマチャドのフィンガー、これマチャドフィンガー。明日パフォーマンスで行くかな。さこれ口に加えてるしさ逆流して、逆流して耳が痛なるんやて、なんか、あー疲れたお疲れ様です。波めっちゃ良かった。めっちゃ良かった。ソロショットこれソロショットの僕拾ったんだけど。こんにちは。遠征です。波いいっすよ。波全然いいっす。めっちゃ良かったです。寿司。寿司コースじゃん。結構並ばなかったけど。Lightness of being, we both know to be fleeting, like the last breath of a sunset.